県内の公立高校では、きょう、全日制63校、定時制11校で、合わせて1万2598人の合格者が発表されました。岐阜市の岐阜高校では、午前9時に360人の合格者の受験番号が掲示板に貼り出されました。自分の番号を見つけた受験生たちは、あった、よかったと声を上げ、仲間と抱き合ったり、写真を撮ったりして、喜びを爆発させていました。ちょっと大丈夫かなと思ってたけど、すごいドキドキしてたので、嬉しいです。自分の番号を見つけた瞬間、どんな気持ちでした？まあ、当然かなって。すごい。安心しました。大変なこともあったけど、いろんな人の支えで頑張ってこれたので、本当に感謝しかないなって思います。受かったぞー！イエーイ！イエーイ！なお、今回の入試からウェブ出願システムが導入され、受験生は自身の合否をウェブからも確認できるようになっています。